キツネだ、キツネがいた。すげえ。こんにちはっす。あれこんにちはっす。襲撃者がおるな。襲撃しに来ました。マジかいな。昼食いました？今食べよる。今食べよる。今食べよる。何を食べよる？カップラーメンを食べよる。カップラーメンを食べよる。なんか買いに行って食べようかなと思ったんですけど、じゃあ俺もなんか買ってきましょうか。いや、あるよ食べるもん。何時から来てるんです？俺今日10時半で来たから。早。何時間かかりました？2時間ぐらいじゃない？あ、やっぱでも2時間かかりますよね、うん、何のリサーチもなしに来ました、うん、俺も全然ここ知らんけど。来たことないんですよ。とりあえずサザエだけ買ったり食べようかなと。今日はね、お刺身の醤油もね、山口県萩市の道の駅で買った、ゆとりパーク玉川で買ったお刺身の醤油、それとね、こちらカワハギの肝だけ100円です。安い。これは島根県浜田市のお酒ですけども、柚子豚、柚子のリキュール、日本酒と柚子のお酒らしいです。こちらはね、天幕デザインの新しいテントらしいです。何を撮ってるのか。人のものをあたかも自分のものであるかのように撮ってました。またまたいつものパターンで。またいつものパターン、はい。いやでもいいな、このテント。読まれんか。これね、かぶらないよ今のところね。そうっすよね、サーカスはさすがにもう、サーカスはもうかぶりまくりだけね。え、これもなんならこれいっちゃってもいいんですけど。ああちょっと早いですかね。ちょっと早いね。ちょっと早い。じゃあちょっとこのカワハギの肝だけいただいてみます。そうだ、その前にあれがいるんじゃないですか。何が？キャンパイが。キャンパイがいるね。はい、ちょっと待って。ちょっとあの人の言葉を隠るようであれですが。あ、俺も持ってくれなかった、それ。あ、はあ、だいぶ、だって今気温が 15.6 度あるけど、ね、マジっすか。じゃ あ、いただきます。お疲れです。お疲れです。あ、うまっ。さっき飲んだのにうまっ。2本目でもうまい。うまいね、やっぱり。どうでしょうか。じゃあいただきます。うん、うまいよ。うん、うまい。じゃあ、ぶっともらってもええ。どうぞどうぞ。ご遠慮なく。ご遠慮なく。農協が作っちゃうもんね。これ結構、いいカワハギですよ、多分。だって、でかいもんね。この肝の大きさからして。あ、もうバラバラなの、このまま。もう、いっちゃいましょう。どうぞ。うん。あ、うまいですよね。クリーミーじゃない。ねえ。でもめっちゃ刺身欲しくなりません、これ。これだけだったら。風が収まってるけ、今のうちにサザエ焼こうか。うわ、すげえ。これよね、確か日本海側ではこのあれが、トゲが出てるんだよね。あ、そうなんですか。波が荒いからないだろ。あ、ほんまや。ないない、見たことないですね、こういうのだろ。だけど、荒波でこう流さないようにこう、あ、出っ張るらしい。踏ん張る感じで。踏ん張る。へえ、そうなんですね、うん。初めて知った。ああ、知らなかったか、やっぱり。知らなかったっす。見んじゃろ、このとんがったの。いや、見ないです、見ないです。瀬戸内じゃ。瀬戸内じゃ見ないですね、うん。あら、知らなかったか。っていう豆知識も飛び出し。焼いていくわけですね。焼いていく。これがね、かわいそうだけどね。うまいな。これでも生きてないでしょ。生きてる生きてる。マジですか、うん。ここでもほんま海がこう開けたら最高なんですけどね。海、山を抜けていったらね、なんか特殊の海岸があるらしいんだけどね。どこだったっけ、どっから抜けていくんだったっけ。うわ、なんかちょっとあれですね、冒険の香りがしますね。香りするじゃん、今さっき覗いてみて面白そうじゃん。こういうところでなんかこう船乗ってからどっか行ってみたいですけどね。船いつもいいなと思うんですよ。船は船舶も取らんねんけどね。ほんまですよね、船舶免許もいるしな。なんか最近モーターとかでああいう船舶免許いらないやつあるらしいんですけど、
でも多分そういうのって絶対きついじゃないですか、ね、進まない進まないですよね、うん、で沖出て何かあった時に帰れないねえこれどこに行くんこれ冥界です。冥界冥界につながってます。はい、おなんかすごいくすぐるよねこういう道って。いやいいっすね。すごい歩いてから途中疲れたもう帰ろうやって難しいな。これよ、トムちゃんの時ピッとか言ってしつけようなかった。やってました。恥ずかしいやん。ここ何？え、海水浴場じゃないですよね。探検隊じゃん。ねえ、これあれあれですよね。日本海ですよね。あ、めっちゃいいじゃないですかこれ。お、なんかええロケーション。こういうとこにテント張ってみたいな、なんか。ねえ、うわ、ここで酒飲みて、うわー、ええー、ね、ちょっとあれだね、あれぐらいもちょうどいいですね。いやまあ日本海だからすごいね。なんか釣りしたら釣れそうだね。釣れそうなっすね。すごい、北陸行ったみたいな。うん、ほんまそうですね。やっぱリアス式海岸じゃないけど、やっぱ日本海ってこういう感じなんでしょうね、きっと。そうですね。あそこのなんか岩が3つあるやつあるじゃないですか、ね、あれはなんかいいよね。いいっすね、なんかグーニーズで宝の島みたいな。東映って。地元の方が。すごいね。こういうとこ見ると登ってみたくなるのもいけんですよ。木がみんなこっち行かと見てるもんね。ねえ。うわ、めっちゃ怖い。なんか行ってみたいよね。何があるの。すごいね、この自然の岩を。ねえ、あ、すごい。何の神社なんだろう。何を祀っちゃうんだろう。やっぱ海の神様なんだろう。いや、多分そうでしょうね、きっと。すごい、この現代的なこう鳥居がなんか FRP で作ったんだけど。ちょっとそういう現実的な話やめてください。あの、見てる人に夢を壊すあれをやめてください。今の神秘的なシーンなんで。あ、そういうこと。はい。超現実。素材の話とかやめてください。すごい、狛犬がちゃんと守ってるんじゃん。うわ、本当だ。すごい、鳥居が低いんだね。マコマンゴーだ。椿だね、やっぱり。ハギじゃない。ああ、ほんまですね。うん、あそこの洞窟も気になりますよね。あれ行ってみたいよね。めっちゃ行ってみたい、あれ。でもあんなが水よね。そうですね。でも水が引くんかね。引いたんだったら行ってみたいよね。引くんだったら。引くんだったら見てみたいですね、あそこ。自然できた、なんか、空洞、なんていうの？絶対多分あれ入れるようになってますよね。でも、荒い、波が。波が荒すぎる。ちょっとこっちから行くの、お邪魔いたしました。よいしょ。お邪魔しました。これあれっすね、あの今度お互い行ったことないところに、ああ行ってみたい、ね、同時に行くっていうのはいいかもしれないですね。ああ1台とかで行って、いやでも新しいとこ探検マジで行ってみたいですね。それこそ下関方面だったら行ったことないですもんね。行ったことあります？ね、ないですよね、うん、なんかこの山陰の、うん、知られざるキャンプ場突撃とか、いやいいっすね、うん。
面白かった。面白かったっすね。まさかあんなところがあるとは。ねえ、開けた瞬間のウォーっていうのはあれ感動じゃねえ。感動でしたね。いや楽しかった。この上のがあれですか、ダイソーとセリエの合体作や。合作合作合作、ちょっとこれ撮っとこう。合作あれよ、本当にねこのため作ったんじゃないかっちくらいドンピシャ。これフードだけがセリアですか。フードセリア、中はダイソー。セリアもこれ売っちゃうんだけどね。これはもう大丈夫なんだろうじゃん、こんだけグツグツしょるけ。いやもう間違いなく生きてはいないでしょ。まあねあとは火が通ってるかだけですけど、うん、うわめっちゃいい匂いする。そう、海の幸。この醤油も悪くないですよね、多分。多分大丈夫だね。ねえ、うん、ちょっとじゃあいただきます。美味しい。しかし不思議なっすよね、こんなんがついてるんですもんね。そう、うん、そう、それを貝が自分で作るんだもんね。ねえ、すごいよね。やっぱ食われないようにするんですかね。そうそう、まあ太いよね、うん、ねえ。サザエを襲う貝ってなんだ、シャコとか。あ、まあ、わかんないですけど、シャコ確かあのパンチが、パンチ力がすごい、ね、あのモンハナシャコでしたっけ。そうそうそう、なんか強いやつ。テラフォーマーズ読みました結構ここのフロア結構人が入ったり出たりするんじゃない。あ、まじですか。成長してる時のだいぶ入ってる。バスが結構来るんじゃね。あ、バスですか、うん、膨張バス、うん、たくましい膨張あれ、こまちゃんってまだある。いや、あります、あります。あるじゃん、たまにいますよ。ほんま昔からありますよね、あれ、うん、あるたくましい膨張絶対山口県民しかわかんないですよ、うん、わかんないね、あれ見ようかな。どこの酒？島根ですね。島根。はい。まあ、ここ島根近いもんね。ほんますぐ横ですもんね。うん、まあ、多分調子に乗って飲んでやばいパターンなんですよね、絶対。多分ジュースみたいに飲めると思うよ。そうっすよね。うん、あ、ジュースみたいに飲めない。これ怖いやつだ。いやでもアルコールも11度ですよ。いや結構あるよ、11度。まだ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 あるよ、時間は。設定で疲れた俺サーカスより全然設定しやすいけどね。ああ、こっちの一番下のシート引いてこれをはやってフレームやって、フレーム組んでいくだけ。あ、で最後かぶせていくんですよね、このタープがありテントがありみたいな。ああ、こういう張り方ええじゃん。いや俺これやりたいんですよ、ね、こっちはこっちでちゃんと作ろうか。こっちも茹でたら終わりですからね速攻でできますよ多分。侵略侵略ってイカ娘出たでもなんかイカ娘はあれでしょ、宮崎駿がめっちゃ興味を示したんでしょ。そうなんじゃ。できた。待ってください、まだ葉っぱの部分が譲られておりません先に茎から行ったんで。さあ、これを取ったところでですね、これです、主役。甘口ポン酢ごま風味。まあダイソーとかもそうなんですけど、なぜかなかなか無地のもの出してくれないですよね。無地はないね。無地だったらいいんだけどね。ねえ、なんか妙に何とかって、あの変な英語が入ってたりする。入ってたりしますよね、うん、これいらないんだけどなんかお皿あります、移しますよ。この無限ほうれん草。無限ほうれん草、はい、いただきます。どうぞ。多分茹でられてると思います。茹でられてる、きっと。きっと多分、はい、はずはずですこれにもうかけてるの。もうこんだけです、かかってます。あ、確かにポン酢。あ、これごまはかけた。入ってるんですよ最初から。ごま入ってるんだよ、はい、あ、じゃからか。最近家でずっと食べてるんですよ。これ豆腐って感じだけど、豆腐かけてもうまいかね。
あ、湯豆腐めっちゃうまかったっす、うん、あ、うん、これおひたし用に作ったようなもんだな、本当に、うん、あの、本当に酸っぱくないね、酸っぱくないでしょ、うん、ゆず豚うまい、確かにうまい、あ、これキンキンに冷やしたらもっとうまい、いや、そうなんですよ、最初冷えてたんですよ、これもう凍る手前ぐらいで飲んだらすげえうまそう、これはうまい、あ、あ、それそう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 、うんうん、コップもあの冷凍庫入れちゃったね、あ、いいっすね、ええつまみだね、ほんまええつまみなんですよ体にもええし、あの、コレステロールみたいなのも多分ないしそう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 、なんか若いうちってなかなかその日本酒の良さがわかります、わからんかもしれない、日本酒飲みながらきんぴらごぼうとか食ってもうまそうですもん、あ、うまいよ、うまいでしょ、あれ絶対、ね、よし、あ、これはうまい、うまいでしょ、うん、これぜひぜひ、これですから、これあの嫌な味がなくなるよね、ほうれん草、あ、そうですね、なったんともいえ嫌な味がある、なんかあの臭みとかえぐみみたいなのがなくなります、うん、ほら、正解や、前ほんま湯豆腐めっちゃうまかったんですよ、これはうまいだろ、うん、今日のあの、あそこ行ったじゃないですか、あの、うん、まだ行ったことないところ、あの探検的な、うん、あれめっちゃ面白かったですね、ああいうのはなんかちょっと探し出したいね、ちょっと行ったことないところで、やっぱ山陰じゃないですか、山陰だね、山陰でしょ、瀬戸内あんまりないよね、島根行きましょう、島根、ああ、結構あるね、ねえ、島根って言ったらキャンプ場、島根、あのアクアって水族館わかります、うん、あの手前にも1個あるんですよ、確かキャンプ場、多分海沿いかな、うん、じゃあもうワインです、ワインをいただきます、はい、夕方5時からワインです、もうワイン突入、いただきますワインもう1本持ってきたんですね、あるよ、もう同じの、じゃあこちらは私で、はい、行かせていただきます、出た直飲みしよるまたわあ、冷蔵庫で冷えてるからめっちゃ美味しい、うめえ、ほうれん草、これやっぱり無限ほうれん草になる、ね、無限でしょ、あの大島の魚屋があってそこに醤油売ってるんですけど、そこはなんか甘みがめっちゃ強い醤油があるんですよ、うん、それとかも多分合いそうなんですけど、刺身がすげえうまいんですよ、それで食ったら、あ、それあれじゃない、魚のあれで作った醤油じゃない、あ、そうです、魚で作ったやつ、うん、あれ何て言うんだっけ、な魚醤、魚醤ちゅんかいね、いや今適当に言っただけです。出た。出た。めちゃめちゃええ加減な発言に俺うんって言ってしまう。なんかぽい感じの言葉を。あの魚に醤油で魚醤か。魚醤。無理ええか。無理適当。いやそんなもんそんなもん。よな。そうそう、そういうなんかのどぐろとか魚食いながら。家で日本酒飲みたいなとか思ったりするんですよ最近、うん、あの日に、いや、あの日に日本酒の美味しさに目覚めてしまったからでも多分あのレベルの日本酒を毎日飲んでたらもう破産するじゃないですか、うん、いや高いからね、高いからあそこに並んだ酒がうますぎるよみんな、いやだったんですよ、だから多分あの幻想なんですよ、だから多分スーパーで ちっちゃい酒買って飲んでうままずっていう感じに絶対なると思うんですよ、なる、うん、あの岡山の酒うまかったね、夢見て候、あれはうまかった、ね、あれだから俺あの後マジで買いに行こうかなと思いましたあの多分ネットで売ってないっぽかったんで、あ、そうなんだ、飲んでうわ感動したな久しぶりなので、でもあれもああいう時でなんかいろんなところからいろんな人がいろんなものを持ってこないとなかなか出会えなかったりしますよね、あのあれパッケージ見て買おうってなかなか思わないですもんね、なんか美味しそうじゃないよねパッケージなんか安そうな酒で、安そうな感じだったですよね、でも飲んだらめっちゃうまいやんっていう、あれはすごいね、あ、だからあのそれこそ山陰とかで地酒探してったら意外とあったりするじゃないですか、あると思うよ、ああいう、うん、まだ世に出てない酒、あれもだって世に出てなかったんでしょ、新蔵酒造、新蔵何でしたっけ、特次の酒、新谷酒造、あ、新谷酒造、うん、あれもちょっと前まで世に出てなかったやつなんでしょ、でもうまかったっすね、うまいやろあれ、うん、あれは当たりよ、俺もあの飲んでみて、うわ、これ当たりじゃん、なんかああいうやつをこうジャケ買いじゃないですけど、なんか瓶買いしてみてこれうまそうだからっつってそう、今日みたいな感じで、うん、キャンプ場行く前にちょっとツアーとかしたいですね、ああまあええかもしれない、どっかちょっとぶらり途中下車の旅って面白いじゃないですかあんな感じで、そうそう、して運転手は飲まれんちゃってそうです、そうです。まあ俺そしたら運転しますよ。はい、で横でこうベロベロになってくれるから。ベロベロになって。ちょっと気持ち悪いから止めてくれっつって。
画面いっぱいにモザイクがそうそうそう、これがキラキラになっちゃったキラキラモザイク、これまだできないですよ、やり方分かったけどでもあのキラキラモザイク革命的でしたよね、うん、あこんな見せ方あるんだと思いました、まああの汚いもんが綺麗に見えるいやちょっとサインツアー行きましょう、サインツアー、あ行こう、俺はもう運転しますわ、島根を攻めてみたいね、島根攻めたいですね、で岩谷のストーブ半が伸びちゃうのがすごいじゃん、今キャンプしてて、うん、焚き火って結構まあ見た目はいいけど後片付けとかめんどくさいじゃないですか、うん、だからあれをこう足元にやっとってこうやってあの YouTube とか見てるだけでめちゃめちゃあったかいですもんね、うん、自分一人だけだったら最近 Amazon の検索地下売れ筋ケースで ST260 ぶち伸びちゃってしちゃった、はい、マジですかそうだ俺も ST260 買おうと思ってまだ買ってないんだ、あれでもそんな高い値段じゃなかったじゃん、6000、7000ぐらいです、あれ買おうかな最初、いやあれ買ったら歯多分他使わんと思うけどね、あの今俺オイルランタン持ってるじゃないですか、多分使わなくなると思います、だって明るさが圧倒的だもんだって、あと俺いまだにやっぱりあのパラフィンオイルちゃんと使ってるんですよ、いや高いじゃないですか、高い上に量があんまりないから、あのこの CB 缶できるんだったらそれが一番いい、だって燃料統一できるだろう、全部統一できます、今日来る途中にいつも音楽かけながら来るんですけど、うん、久しぶりにシュタインズゲートのオープニング聞きながら来ましたよ、何聞いた、シュタインズゲートのオープニング、あシュタインズゲート久しぶりに聞いた、なんか あっちまでなくなったよな、あれ、いやあれ豚うまかったっすもん、これ豚よ出たいやでもちょっとあのさっき話しましたが、トレッキングシューズとかザックとかでこう荷物持って、うん、河原でラーメン行きましょう、ラーメン ラーメンなん、はい、ああ河原ええね、だけああいうとこへ行ってみたいね、さっき行ったとこみたいな、そうですね、ああいうところに突撃して行って、ね、やっぱ北斗の拳とかその辺も含めて伝説なんでしょうね、そうそうそう、なんかよくできてますもんね、うん、あれはすごい伝説だ、ね、だけあれはあれだろ、要はマッドマックス、うん、あれも核戦争後の話よね、マッドマックス見たことないんですよ、そうあれ見て面白いって、マジですか、うん、タタタタタタンぐらいの、そうそうそうあれなんかすごい低予算で作ってるのに記録的大ヒットしてるけ、ああだって超有名ですもんね、そうそう、あれは知らん人がおらんぐらい、ああうん、ホクホクうまいっす、こんな感じでホロホロになっておりますよ、でこの油のとこがまた美味しいよね、いやうまいっすねいやうまい、酒を抑えるか、だけ食べることに集中するんだったらそういうの作ってもいいよね、酒をほどほどにして、でもそれができると思えないな、絶対できん最初に一杯飲んだら終了だよ ねいや俺もう缶詰買ってきたからそれでいいじゃないですかそれしましょうよ飲みましょうよって絶対やりますよ、キャンプ場調べに行けね、料金体制とかそこの車で行っても乗り付けられんところもあるから、ちなみにねあのそのアクアスの近くのところ高かった気がするんですよ、多分4000ぐらいしてるような気がしますね、それもじゃあベラボーに高いかって言ったら、まあそんなもんちゃそんなもんかなって感じで、まあ、俺らが行くところが普段安すぎるってだけだと思うんですけどね、ただ単に安すぎる、だってここでも500円だけどね、これそうっすよね、500円でしかも誰もいないから、誰もね、こんなのありえんよね、ふもとっぱらでも多分2000円ぐらい取るんだ、2000円からだった、あ、からですか、うん、でも長田の方もまた何があるかって言ったら難しいですよね、なんない、まあ確かに、みすずのふるさと、みすずって何ですか、みすずじゃない、あれ小説家かなんかです、うん、あ詩人、みんな違ってみんないいじゃなかったっけ、なんかそんな詩があったよ、また適当な、いやほんとちゃう、マジですか、うん、調べますよ、うんええよ、みんな違ってみんないいって確かそういう詩があったと思うよ、ほらあるあるあるほら、金子みすずです、そうそう、金子みすず あるじゃんよ、え、マジですか、みんな違ってみんないいですか、うん、そうそう失礼なこの文学系に向かって文学系の文学部のすげえ長戸なだけに長戸なだけに、はい、それは山口県って言うたらあれもおるじゃん、あの汚れちまった悲しみに、何でしたっけ、男塾いやだそっから離れなさいって一世風靡じゃなくてそっから離れなさいってそっから離れようよ。よ、5例じゃないですか。違う違う。離れなさい。そっから離れまよ。今、文系の話をしよう。
中原中也中也、うん、なんか今風な人ですね、見た目が。見た目はね、でもこれだって随分明治40年ですもんね。そう、へえ、まあこの人がいたから一世風靡もあの曲出してくれます。それもね、これあの宇宙戦艦ヤマトでもこれ使われてるよ。あ、マジですか。汚れちまった悲しみに。マジですか。中原中也。なんなんですかね、この言葉になんかすげえ男臭さを感じますよね。中也結構なんかこういう詩が多いよね、ああいう感じの。中也結構ってなんか、うん、すげえ友達みたいな感じで言ってますけど、あの本当にこういう感じの詩が多い。へえ、うん、あ、ちょっと見てみよう。あの近代詩みたいな、詩人みたいな感じの。これもええんだけどね、風吹いたらこれ光がチラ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 するじゃん、これ。ああ、いっそのことミラーボールにしたらいいんじゃない。そうかもしれない。なんかねえ、音楽ながらしてセリアにね、セリアにね、こうかぶせるやつがあるんよ。あれかぶせたら結構綺麗。あ、そうなんですか、うん、へえ。今日持ってくるの忘れたんだけど。なるほど。あ、こんな感じのフードがあるってことですか。フードっていうか、あのこうおしゃれなフードが。あ、ランプシェード、そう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 、やつがあるんだ。これ結構明るいね。明るいですね、これ。あ、ほんまや。そう、それですね。これ1個しかなかったっけ。そこつけようと思ってつけられなかったよね。なるほど。あ、じゃあ俺見つけたら買っとった方がいいですね、それ。 あったら買っちょって。マジですか。あるだけ。これ150円でしたっけ。105円。いや、110円。110円、うん、じゃあ1万1000円で売ります。すごい。5個セットで。5個。ぼってくれる。これが結構これまで買ったんだけど、これがちょうどいいぐらいの色なんよね。ああ、でも明るさ的にもなんか夜だったらそれテントの中でちょうどいい感じじゃないですか。切り替えられるよこれ。あ、ほんまだ。色。赤の SS 気持ち悪いだろこれ。気持ち悪いっすね。これでね、色をね。へえ。明るさをこう無限コントロールできるよ。あ、ほんまだ。それいいっすね。これいいだろ。やっぱ会うたんびに。新しいものが増えてんな。そもそもテントが増えてますから、ね、まあね、うん、テントが見るたび変わるようになる。あんだけ前回サーカス TC 発売だっつってたのに。もうなんか違うテント発売で。でもいらねえっつってますもんね。いや、張った感触がやっぱり邪魔なんや、あれ。一幕デラックス、うん、あの一枚が邪魔。ああ、よかれと思ってやってるやつが邪魔ってことですよね、うん。俺はこうやってタープ一緒に張る人だけ、うん、まあソロだったらいいよね、あれ。こうでけ、あん中で引きこもる人だったらいいとこですよね。うん、俺後でジュースだけ買いに行きたいんですけど、あん中ジュース売ってるでしょ。あるだろう多分ね、うん、コーヒー牛乳買ったろうかな。こうやって腰に体重計乗って。そうそうそう、扇風機ね、浴びながら。今時ないっすよ、そんな昭和な。あるだろう、まだないでしょう。ないかね。あったとしても体重計は絶対デジタルですよ。あのこの乗ったらこうカーンってなるやつじゃなくて、あのボクサー的なやつじゃなくて。デジタルね。うん、え、映画のラストですよ。映画じゃなくてあれ、コミックの。ああ、原作これ読んでないんですよ。確か直しから巨神兵とどっか行ってしまうんじゃなかったかな。あ、そうなんですか。岡田斗司夫さんが言ってたのは、直しかの続きの話がもののけ姫だって言ってましたね。なんか宮崎駿的には続きものになってるっていう。あれはまあ日本人として見てすごいなと思うよね。そうですね。日本の要は自然。もののけ姫の世界観はいいですよね、うん。絵も綺麗だったしね、あれね。綺麗だった。いわゆるジブリ飯ってあるじゃないですか。うん、ジブリの中に出てくる、料理、うん、映画の中に出てくる、うん。何が一番好きっす？ジブリ飯か。これが一番食いたい。いろんなまあありますよね。隣のトトロでサツキが作ったお弁当が食いたいとか。それならもう。あのなんかこう、こうやってなんか、何でしたっけあれ、桜。あ、桜デームでしたっけ。なんかそれをこうやってバーってやるやつとか。ハウルの城で、あの、なんかベーコンエッグかなんか。ああ、やってた。あれなんかすっごい美味しそうに見えたんだね、あれ。あれはうまそうでした ね、確かに。あとルパンのあの頃。ミートボールスパゲティ。ミートボールスパゲティ。ああ、なるほど。俺はですね、ラピュタで、パズーが親方と鉱山で働いてるじゃないですか。で、飯買ってこいって言われて、あのご飯買いに行って、あのおじさんミートボール2つっていう、うん、2つ入れてね、あ、ミートボールじゃん、肉団子2つ入れてねってのが、あのスープ。あれ何なんだろうね。いや、飲んでみたくないですか。うん、なんかうまそうや。うまそうですね。もともとは何なんだろう。もともと何なんかが分かんないから、食ってみたいんですよね。何のスープに肉団子入れたんだろう。そうなんですよ。
だからそれ食ってみたいんですよね。なんかシチューっぽい気もするんだけどね。なんかね、見た感じはね、ビーフシチューみたいな感じだったんですよ、うん、なんか色合い的には。実際の映像でもあの美味しそうに見えるんですけど、なんかアニメはめっちゃうまそうに見えるんですよね。それあれなんかね、なんかなんなんかね、あれそう、やっぱ想像力なんですかね。あれってハイジで、はい、あのとろーっととろけたチーズをパンにやって食べられ、なんかすごい美味しそうじゃないですか。はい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 、わかりますわかります。うお、食いてーとか思う、ね、そうです。ああいうのなんかめっちゃうまそうなんですよね。今度やってみます、チーズでっかいの買って、うん、やってみる、炙って、こう炙ってパトッと落ちてる。酔っ払ってるからやりそう。うわーマジかみたいな。何回やってもそれになりそうですね、うん、そういう意味でやっぱ宮崎駿っていうのは食い物一つとってもうまそうに、うまそうに書くよね、書きますよね、すごいね。なんか相当ダメ出ししてやってそうですもんね、うん、いやそこはそう、もうちょっとこうみたいな、ねえ、なんか絶対やってそうですよね。ちょっと待ってください、ジブリ作品調べてみよう。ジブリ飯で調べたらナウシカは大して食べ物出てこなかった気がするんですよね。ナウシカは食べ物はあの何、あのなんとかの実、ラピュタはだからその肉団子2つのやつと、うん、あとパズーのあの、うん、パンに目玉焼き乗せてこう、そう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 、食べるやつと、あとあの盗賊さんのあのあれらがむしゃむしゃ食うやつ、あのコルク太いウインナーみたいなハムみたいなこうバッてるやつ。そうそう、あとなんかあの作るよったじゃ、シータが作ってましたね。シータが作るよったじゃ、あのなんかこうテッテッテッ切ってからやったりとか。あれシチューでしょ。シチュー、なんかあれうまそうだった。あ、うまそうだった。あれうまそうでしたね。あ、そういう場面を描くのが すごいよね。ただその次の作品で出てきたのがホタルの墓です、うん、スイカ、スイカ。うちも思ったのがスイカだった。スイカ、スイカとあとなんかおかゆみたいな。あれもなんか 見るからになんか美味しそうちゃ美味しそうなんだけどね。まあ美味しそう、うん、美味しそうですね、うん、じゃあ隣のトトロはあのサスケのお弁当。そう、魔女の宅急便、魔女の宅急便は意外とパンとかあんま出てこなかったっすよね。ニシンのパイとかやるけど、食べるシーンはなかっただろう。食べるシーンなかったと思いますよ。なかったか、あのジジがミルク飲むぐらいしかなかった。あ、なかったね。で魔女の宅急便はパン屋のパンは大して美味しそうじゃないんですよ、うん、あれは ね、どんなあれ不思議ですよね、うん、思い出ポロポロも、思い出ポロポロ食い物のシーンあったかいね。食い物なかったような気がするけど、でこれ高畑勲ですもんね、うん、紅の豚、これ飲んでばっかりの、あ、スパゲティ食ってた。そうそうそう、スパゲティ食いながら、あの、そうそうそう、ワイン飲んで、うん、あれもいいな。あとなんかあのステーキこう食べて、あーやってた、あれがうまそうだった。うまそうだった。あれとワインこう、ね、飲みながら、ね、ちょっといいステーキ食ってるやつですよね。そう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 、あれうまそうだった。まああと次が、これねジブリの中で実は僕が一番大好きなんですけど、海が聞こえるっていう、 あの高知県の、うん、高校生の話、うん、これも確か食い物出てこなかったなかったね、かったっすね。最後同窓会があったぐらいで、たぬき合戦ポンポコもユンケルぐらいしか出てこなかったっすね。いや、ユンケルしかなかった。耳を澄ませばもう特に食い物のシーンはなかった気がしますね。もののけ姫、もののけはあの、ね、星さんがビーフジャーキーぐちぐちあの、わ羨ましいなという。俺にも食わしてくれみたいな。変態的な、変態的な。あとはあれですよね、あの地獄坊がこうおかゆみたいな、おかゆか雑炊かなんか作って、うんうん、っていうぐらいですよね。あれはなんかうまそうだったね。あれうまそうだったっすよ、ね、なんかすごい。あれ俺作ってみたいんですよ。多分俺がいつも作ってる味噌ご飯じゃないかなと踏んでるんですけど。味噌ご飯、いや、要は味噌汁にご飯、猫ママみたいなやつ、猫ママみたいなやつ、次が千と千尋の神隠し、これは食い物いっぱい出ましたね。あの神様の料理ね、あなんかあのむにゅむにゅってしたの、お父ちゃん食べよったじゃん、あの肉まんのやばいやばいみたいなやつでしょ、ピュンヨーンってしたこの、なんあれなんなんすかね、あれ結局みんな何なんだろうってやりよったよね。骨まで柔らかいよっていう、なんか鶏肉かなんかもう食ってました、ね、食べよったね。あとなんかお膳にいっぱい乗ってるのもあったし、うん、これは食い物いっぱいありますよ。ちょっともう一回見直したらなんかあるかも、はい、出だしだけよね。あとは食べ物って言ったらおにぎりか、あーおにぎりあった、うん、千尋がもらって食べたおにぎり、あとなんか泥団子と、あれはまずいって言ってましたもんね。で、あと最後の方に、ゼニーバンとか行った時にケーキかなんか食ってましたね。あの最初にあの食べ物のシーンがすごい出てきた、ね、あれがなんかミラモンそうですよね。次がハウルですか。ハウルはさっきの、うん、ベーコンハム、ベーコンエッグですね、うん、エッグ。次がゲド戦記、まあゲド戦記はゲド戦記は食うとかなかったね。ゲド戦記まだ見てないんですよ。あ、そうなんだ。あ、確かに面白くないよ。あ、マジですか。まあ、あのやめちゃったわけかも。多分そうだろうなと思ってまだ見てないんですけど。息子が作ったんですけど、ちょっとも面白くない。ああ。
息子のあっちは面白かったんですけどね、もう一個のあの、コクリコ坂か。ココリコ坂は面白かったね。ねえ。あ、で、ちなみにさっきのゲド戦記の次が、崖の上のポニョ。あ、ポニョ。ポニョ。ラーメン、ね。ラーメンがうまそうだったね。あとサンドイッチと、うん、あ、でもあの辺、あれも何なんでしょうね。なんか大した絵じゃないですが、その鮮密な絵じゃないんだけど、うまそうですよね。リアルな絵じゃないけど、うん、あれうまそうだった。宮崎アニメはなんか飯がうまそうだよね、まあ、うまそうですね。そう考えたら、ジブリ飯っていうのは、偉大ですね。偉大。他になんかご飯が美味しそうなアニメってなかなか思い浮かばないもんな。ラーメン大好き。小池さん？はっとりくんですか？いやいや。はっとりくんじゃないか。おばきゅうでしたっけ？いや、女の子バージョンがあったんよ。ラーメン大好き小池さんじゃないか。あ、わりかし最近のやつですか？あー、見てないんですよ、俺。あれ、ほんまラーメン食うんですか？ラーメン食う。食べる。あの、パンチパーマで。いや、違う違う。それはあれじゃん。あっちの世界で。食い物テーマにしたやつって結構多いよね。最近多いですよね。あの、孤独のグルメ以降なんか、増えたよね。すげえ増えた気がしますね。漫画でもあるしね、結構。漫画多いですね。うん、夜はそこ探検しに行かなければ。また？いやいや。暗すぎるでしょ。暗すぎる。暗いからまた不気味さが増して。あ、どうですかこれ。8時のサイレン。8時のサイレン。20時って8時か。はい。8時サイレン。何のサイレンですかこれ。すごいね。ちょうどぴったり8時やろ。飲んだ後のコーラめっちゃうまいですよ。そうなんや、あれ何なんかね。ああ、幸せじゃん。酒飲みよりも幸せ。幸せだったね、今。マジっすか。すごい酒飲みより幸せを感じたね、コーラ。俺これ1本だけ飲んどく、あともうちょっとですから。すごいね。ハンバーガーは、モスバーガーが好きじゃね。ああ、モスバーガーうまい、うん。モスバーガーの俺、フィッシュバーガーが大好き、うん。あれうまいね。うまいっすよね。ね、あれうまい。あれうまい、マジで。モスバーガーでフィッシュバーガー好きな人初めて会ったかもしれない。あ、そうなんだ。俺結構周りにはすげえ勧めるんですよ、うん、絶対美味しいからって、うん、マックのフィッシュバーガーを食べてあんまり美味しくないと思ってる人が多くて、マックのフィッシュバーガーマジで美味しくないんですよ。美味しくない。あれ美味しくないですよね。ソースも美味しくないですよね。なんだけどモスバーガーは全く違うじゃないですか。そう、あれ本当にうまい。あれはうまいですよね。マジっすか。モスバーガーいいな。明日の朝モスバーガー食います。モスバーガー、どこにある？わかんないっす。萩市にありますかね。萩にモスなんてあるかね。最後、萩市でモスバーガー食って、あ、美味しかったで終わるとか。マジで？この動画。それ何の動画なの？キャンプの動画じゃないじゃん。食い物動画だって。いや、わかんないですよ。あれだろ、こういうとこみんな走ってから、探検に行ったとこと、モスバーガー食ったとこと、どうなっちゃうんじゃん。15分くらいになっちゃう。俺なんかより短いんだけど、キャンプ関係なくないみたいな。前回長かったから。あれっすよ、俺、もし1台で行くんだったら、多分俺京都ぐらいまでだったら普通に行きますよ。いやいや、京都って俺仕事困るんですよ。その2泊3日とかできるんだったらですよ。1泊2日だったらもうまあ浜田とかその辺ぐらいですけど、行けても津和野に行く手前ぐらいに天文台があるの知ってます？知ってる。ああいうとこで星とか見てみたいんですよね。すごいよ。あ、日原だ。あ、そうそう、日原、日原、うん、イベントっちか、普通に行って見れるもんなんかなくなりました。おっと、いただきましたよ。それこそ天体望遠鏡を買って、うん、この星見に行くだけのやつとかやってみたくないですか。ええー、ね。もう子供の頃やりたかったけどなかなかできなかったことですよね。買えるからね、天体望遠鏡。買えないですよね。多分2万ぐらい出したら結構いいやつ買えるんじゃないですか。でもそれも自動追尾のやつが。あ、マジですか。宿泊ができるんでね、道原デモンで。え、マジですか、うん、え、泊まりたい。ほぼ全ての惑星を個別に見せてくれましたとか。めっちゃいいじゃないですか。すげえ見たい、うん、ペンション北斗星ってやつですか。ペンション北斗星 めっちゃ高そう。え、スノマリ1部屋1名利用6000ってなってますよ。わ、めっちゃ行きてえこれ。泊まれるの知らなかった俺。すごいなこれ。すごいペンションがあったんだね。いや、ちょっと今話してよかった。初めて知りました。キャンプ場みたいなの作ってくれるよね。そし
ったら今度明かりで見えないんじゃないですか。光害が出るんか。うん、光害が。日原天文台マジで行きたい。ちょっと今度うちの奥さん聞いてみよう。聞いてみよう。だってすぐ行けますもん。結構1時間半ぐらいで。ああいうで多分天体望遠鏡見ることがないけど子供らも喜ぶと思う。いやそうっすよね。しかもやっぱ追尾してくれますもんね。そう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 、もちろん。やっぱこれも結局あれなんですよ。自分の子供の頃にやりたかったけどできなかったことだったりするから、まあなんかちょっとやってあげたいなって感じはしたりはするんですけどね。俺も見たいし。俺多分月面とか1時間ぐらいずっと見てますよ。ああ UFO が出るまで。出た。てか人工衛星じゃって。いや宇宙人の基地を発見するまでずっと多分見てますよ。天文台でね星見るなんて。まあまあまあ、ね。やったことあります？ないないない。ないですよね。いやそういうのでもしかしたら子供たちも宇宙に興味を持って宇宙飛行士になるかもしれないです。NASA に入るかもしれない。いやジャクサを飛び越えて、うん、いきなりナクス、いきなりナサ、そうそうそう、いやそれはすごいですね。いや水平線いいな、水平線見たいですわ。水平線を探すキャンプどうですか。水平線はとにかく山陰の方かね、山陰の方もしくはあの太平洋。まずどっから行きます？まずね、このフライシートから行く。はい。ちょっと待ってね。シメント。これちゃんとここが開くようになっちゃうよね。閉めても。ああ、なるほど。うん、だっけ換気がゼロっていうことは、はいはいはい、ないと思うんですよね。ちょっとこの辺にちょっと欲しかったけどね。そうですね。ちょっと上が開いてればいいんだけど、そう、この隙間はフライシートのただの隙間ってことですよね。そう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 。次長門行くときはあれですよ、なんか小説かなんか持って行って、あの途中にしおり挟んどいてくださいよ。しおり、はい、なんかメッセージが入ってるしおりをでポトッと落とすシーン撮りましょうよ。出たパソコンで勝手に文字が入力されるやつも作りますから知ってる人にとっては面白いですよ ね、 ね、もう永遠に3期が来ないですからね、あれ来んね、うん、絶対無理ですよね。あれはないじゃろうな、待ってるのに。だってそもそも声優さんがやらないでしょう。多分ね。ね。うん、今ちアニメって大体あれじゃん。小さい子供向けのアニメもまあないことはないけど、はい、大きいお友達のために作ってるアニメ結構あるよね。そうですね。どっちかというとそっちの方が多いですよね。まあ、とりあえずこんな感じで外すわけですね。フライシート。フライをのけると、なるほど。腕の見せ所ですか。いや腕を見せんでいいのあ、なるほど。そうそうそう、要はあの吊り下げ式テントだから、あフックで挟まってるわけですね。美しいですね。勝手に折りたたんでいってる。そうだ、ほらほらほら、美しいじゃん。ちょっと後ろ吹かんでブイッシャーじゃん。あー、いいっすね。このなんかこの形になってくれるのは畳みやすいっすね。だいぶ長いっすね、ペグこうやって見たら28センチ。そしてなるほど、両サイドから、うん、で
これをこうやって。おお。早い。あの、あれ抜いた時にこう倒れてくれるじゃないですか。あれがいいんだろ、ね。そのままの形に切れる。あれが美しいですよ。全身全霊を込めて。そう、これもだから上のところはポリコットンってことでしょ。ポリコットン、このグラウンド地下、フロアと横の立ち上げのとこだけ、はい、とフライシートがこの生地だ。あとはポリエステル、うん、あとはみんなコットン、ポリコットン、フライシートが普通のポリエステルだったら乾かしやすいですね。そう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 。次回はあれ行きましょう。 あのコンパクトキャンプ。コンパクト、どこまで荷物減らせれるか、はい、これ極限まで減らしてやりますわ。っていうことはもうあれよね、総菜で終わってしまいそうなのね。料理作りません。いや、その時までになんとかクッカー用意します。ほんと？はい。あ、それもついてるんですか。いや、これは買ったの。あ、これ中の銀シート、はいはいはい、はい、ちょうどいい大きさの。そうそうそう。えらい、なんかバッグでかくなるか。でかい。余裕持って作ってる。そう、余裕持って。だけどいろんなものがちょっとあそこに詰め込めれるけど、ね、まあそう考えたらいいですよね。大概このバッグだけで2つ3つになったりしますからね。そう。じゃあ道の駅で行きましょうか。行きましょう。はい、やってまいりました。はい、いや、ありがとうございました。ありがとうございます。またじゃあ来月ぐらい。はい、それではさようなら。